私たちも先人たちの技に感謝し、夢を持って花火作りに邁進いたします。従業員、打ち上げ従事者の安全と健康を祈願、有限会社片貝吉田工業、従業員一同、並びに従事者一同様行動。自動でビデオに撮って、それがめっちゃ熱いんだけど、チコちゃんのあの会話全部入ってる。13分ぐらい。